じゃあそれがまず今これやるってなりますね。それからあと違うのかな、何ですか、ひのちゃん、性別は分かんないんですよ、なかなか。で、まあ、体重測りましょう。いろんな検査できないからさ、あんま、もし一般状態が悪ければレントゲン撮ったりもしますけど、まずはちょっと観察してください。で、テトラレプトミン、一番ちっちゃいやつですね、多分こんなぐらいのやつ、はい、何粒食べます？何粒ぐらい？1日1回ですか、あげて。いや、なんかもう1回じゃなくて、すごい分けてます。食べたらまたあげて、しばらくやめて、うん、60年時間決めてないで、まあできればね、人間の都合でいいから時間決めてさ、2回あげれればいいんじゃないかな、朝晩ぐらいで、何粒食べたか、だから食べきるぐらいやってください。はい、残しておくとね、お水も残りやすいし、ね。それからあと元気、動きはいいんですよね。うん、そうですね。なんか、うん、元気ないなぁと思って。まあでもこれがあるから痛いよね。でまあ今の元気を70としましょう。うん、でこれより元気だったら80です。なきゃ60です。首を引っ込める時間がちょっと最近長いなっていう。あとうんちね。まあ1日1回でもし朝晩でうんちしたかどうか。はいはい、したらしたと。うん、チェックしてください。まあ、夜は夜でまたチェックして。おしっこはなかなかわからないです。肉場ですればわかりますけど、はいはい、それからあとは、環境ね、この子のいるところの温度と水温、では環境温度と水温をちょっと測ってみてください。で温度差が知りたいんで、朝一番と昼過ぎと夜ぐらい、何度で何何度でっていうのをちょっと記録してください。水温と環境の外の温度ね、はい、それからあと日光浴をしてください、はい、その UVB ライトじゃなくてね、何分か、それからまあ、UVB ライトは何時間やってるかね、何時間、はい、まあ、これもなんかさっき言ったように20時間はやらないように。であとはね、お水に入れるお薬ちょっと出しますんで、はい、あれ、カルビのやつと一緒に、水1リッター以下に対して、多分1リッターもないと思うから、このね、PLC 出して、一滴、ちょっと、水をきれいに、あ、別で作っといて、そうそう、あ、それでもいいです、あ、でも、お水傷むからね、カルビ抜いてるから、だからまあ、1リッター以下だったら、1リッター以下だったら、1滴入れてください。1滴で大丈夫です。はい、すごい少ないですよ。はい、はい、でお水変えるために一滴入れてください。ビタミンとそれからちょっとお水をきれいにする働きがある成分が入ってます、はい、これだけ出します、はい、尻尾に関してはね、申し訳ないけど多分これエシしてくるんですよ、ボロッと取れてくるかもしれない。だから消炎鎮痛剤と、まず先に観察してください。ちゃんと食べて体重が維持されてるかどうか見た上で、また近いうちにさせてもらって、でその時にお薬出しますわ。食欲ない子にさ薬出しても帰ってきたら効果になっちゃうんで、だから何粒、まあ、1日 10粒ぐらい食べるのかな、まあ、とにかく今日って朝あげました、何粒食べます、3粒で、今日の朝は3粒とで、今度夕方か夜で何粒食べたかなってのをちょっと記録してくださいね。で、テトラレプトミンは何色のやつです？茶色の、茶色のやつ、ご飯、ご飯です。茶色の細長いやつ、茶色の細長いやつ、うん、で、今度一回、今度こそ見せてください。くすんだ色の緑のやつがいい。今も茶色でもあるのかな、あんまりね、茶色が多いやつはね、エビ、乾燥エビが結構入ってるんですよ。で、乾燥エビってさ、亀さんにしてみればすごく美味しいんだけど、リンがすごく多くてカルシウムが少ないんですよ。でそういうのを食べてたりすると代謝性骨質疾患といって甲羅が弱い子、骨が弱い子になっちゃう。それとあとは UVB の照射物質、日光浴してない子、これちっちゃい亀さん非常に多いんでね、ここだけ優先的に、ここね、代謝性骨質疾患、原因は食事、あとは UVB の照射物質で、あとその紫外線ライトってね、 UVB 単独のやつってね、まあ実用度めっちゃ高い、3万ぐらいします。
で多分何千円かで買ってるやつですね。それはね UVB と UVA の混合なので、それで十分なんです。だけどそれだとそう12時間ぐらい照射してやっと日光浴の30分ぐらいで一緒、うん、UVB 単独だとちょっと人間に害があるんでね、だから A とちょっと B を弱くしてそういうので売られてるんだなと思いますけど、だから日光浴ができるんだったら絶対日光浴して回った方が皮膚にもいいかなと思いますので、ね、はい、緑色はなんかカビなんだよね。かもしれません。だからちょっとあの水替えは1日2回やってこれを入れてください、はい、それからそれともまた改善されなかったらちょっと直接つける薬も今度出したりもしたいと思うんだけど、はい、まずはそう強くない治療というかで観察して連休明けぐらい今日16ですよね、はい、16ですよね、だからまあ明日はちょっと早いから週明けの、うち水曜日休みで、はいはい、火曜日か、木曜日、はい、20日か22日ぐらいにちょっと見せこの健康チェックをつけて見せてもらっていいですか、はい、だからやることはお水に行ってくるような、はい、とあと日光浴ね、あはい、わかりました、はい、あとあこのカビなのか、うん、カビなのかがちょっとわかんなくて、うん、それをちょっと水見てきたんで入れるとわかりやすいんですけど、ふよふよがああ出てくるわけ、ね、そう、足とか手にこうふよふよがあるじゃないですか、茶色の、はいはい、これ脱皮なのか脱皮で、まあ脱皮というか新陳代謝はしてるけど、なんかちょっとブヨブヨしてますよね、出すと分かんないんですけど、うん、入れるとすごいふよふよしてて、まあね、あのいろんなのがあります。でカビって前は皮膚上菌症、人間で言うと水虫とか多分虫とかの原因になりますよね。空気中にもいっぱいいるんですよ。だからこういうちっちゃい子で免疫力が下がってる子はそういうのがつきやすいから、まあ清潔にしてやってちょっとこれ入れて観察してください。で、まあ、あとねこの子触ったらね絶対石鹸で手洗って消毒してくださいね。人間の方はアルコールで神田さんでサルモネラ菌っていうのがいて、それが食中毒になることがありますのでね、もうこれは触るとちょっとムーブしてるね。そうなんです。まあじゃあ、とにかくこれをちょっと入れてもらっていいですか。ちょっとこれはこちらですね、こちらに移しますね。これを払います。であとね